焼く前のさ状態あるじゃん。生のそうあれをよくあ、なった。火をつけて行くぞ。火をつけて行くぞ。火をつけて行くぞ。わーや感じかわいい。ミッキーの形したパンケーキです。バナナと一緒。2品目のね朝食です。何を作るんでしょうね。バターってどこだよ。あららららマグレーターストーブはね若干弱火がね難しいんですよね。だからねこうやってちょっとね浮かしてやってんですよ。いい匂いだ。本当落とし蓋をやりたいところなんですけどないので、そしたらホテルに出てくるような美味しい目玉焼きになるんですよ。完成。スリーピードッグのホットドッグ。かわいいですね。そしてさっきは目玉焼きのうんちくを垂れた割に失敗してしまったのでスクランブルエッグになりました。